薬剤ガノンの力によって支配される様子が映し出されていた。もちろんそこにはハイラル西部で薬剤の復活に備えていた神獣バー・メドウと神獣バー・ナボリスの姿もあった。だがハイラル城でメドウに灯る青い光を見たゼルダたちはリーバルとウルボザがまだ戦い続けていると信じ、神獣の中で待つ彼らを助け出すべく戦いに臨むのだった。ウルボザ様、今はわらわと共に戦ってください。
なんて動きだ。わらわではやはり力が足りぬのか。いや、お前の踏ん張りで活路が見えてきたよ。Yeah.
どうやら僕たちにも風が吹いてきたみたいだよ。Yeah!
さて、まずは礼を言わないとね。ありがとう、助かったよ。フルボさん。それから、ルージュだったかい？お前がいなけりゃどうなってたか。わらは一人ではとても。みんなの力あってこそ。まあ二人でもなんとかなったけど、いないよりはマシだったんじゃない。英傑様にもこんな一面が。積もる話もあるだろうが、お妃様、ハイラル城で何があったんだい。それが、突如として神獣の中に現れた助っ人テバとルージュの力もあり、リンクたちはリーバルとウルボザの救出に成功する。ゼルダからハイラル城が陥落したことを聞かされたリーバルとテバは、城から押し寄せるガーディアンの大軍を迎え撃つべく、再び神獣バー・メドウに乗り込むのだった。それじゃあ、そろそろ見せてあげようか、神獣バメドウの力をね。
ん。